どうも、なおちんです。百英雄伝やっていきます。よろしくお願いします。やっちゃいました。完全にやらかしてしまいましたね。何をやらかしたかっていうと、最後の一人を仲間にできなかった。リーンですね。ブーダメじゃとか言われてるし、今もうラストステージまで来てるんですよ。これリーンが仲間になるのって勝利宣言の時に仲間になるらしいんですよね。俺ね、ラストステージまで来て、料理とベーゴマをクリアしたんですよ。もう最後でいいかと思って、後回しにしたのが良くなかった。もうこれはね、どうしようもないみたいですね。うん。コメントによると、どうしようもないらしい。2周目行ってらっしゃいとか書いてありましたんで。もうね、2周目なんですよ、今が。今が2周目。なので、もう3周目を、やるしかないんすよ。ほんと。で、これ一周ごとに、戦士の極意とか、魔法使いの極意、あれ入手が一個ずつかなと思ってたら、全然あれ、地下の戦いで、いっぱい入手できるらしいね。それも知って結構ショックだったんだよな。まあまあ、一周するごとにね、強力なルーンが入手できるならいいかと思ってたら、まさかのそれも違ったっていうね、ものすごい残念です。はい。皆さんにちょっと注意喚起しておきます。リーンがね、めちゃくちゃ強いんですよ。もうチートキャラ。あれを仲間にするためには、ラストまで行ってはダメです。もう勝利宣言をするまでに、119人全員を仲間にするようにしてください。そうしないと、私の二の舞になってしまいます。2周目、3周目行く羽目になってしまいますので、ぜひ皆さんは注意してください。もう本当にね、どうしようかと思いましたけども、もう絶対仲間にしたいので、これから3周目行きたいと思います。でもね、仲間一人も、横道に逸れていかなくていいんですよ。仲間全員してるんで。なので、多分10時間もあれば、クリアまでいけるんじゃないかなっていうふうに思います。はい。ということで、3週目頑張ってきますので、チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。